中国の衝撃線路の踏切がこちら。中国の踏切は安全対策が厳重で、バリケードがゆっくり展開する仕組み、安全監視員もちゃんといます。むしろ監視員必要なのか。もうバリケードガン無視やないか。中国は安全大国と聞いていますが。安全にしないとみんな事故っていく大国。シンガポールで国民がポイ捨てしすぎるから罰金刑つけたら、それだけで清潔な国だと有名になったみたいなね。この踏切になっても事故率変わってないらしい。安心して油断しちゃうんだろな。車で取り残されたらジエンドだからだろ。